先日、たまたまニュースで見かけた、ある一つの出来事が、ずっと頭から離れずに残っています。60代の女性が、約2億円という金額を、騙し取られたという出来事でした。まさかそんな金額があるのかと、思わず二度見なしてしまいました。一人の人生をも大きく揺るがしてしまうほどの、本当に大変な金額です。詐欺への警戒の仕方は、暮らし方や人との付き合い方によって変わります。今回は、多くの人が見落としがちな考え方の切り口に絞って、一般的な形でお伝えします。きっかけとなったのは、SNS を通じて知り合った相手との恋愛感情につけ込まれた、いわゆるロマンス詐欺でした。こうした被害は決して珍しいものではなく、今も各地で同様の相談が数多く寄せられていると言われています。こうした話を聞くと、自分には全く関係ない、そう思ってしまいがちなものです。ですが、なぜこれほど多くの人が巻き込まれてしまうのか。その仕組みをあらかじめ知っておくだけで、防げることが確かにあるはずです。今日はその仕組みについて、一つずつ順を追って一緒に確認していきましょう。今の時代、SNS は大人にとっても子供にとっても、注意しなければいけない場所になりつつあります。ロマンス詐欺に限らず、似たような手口のニュースが後を絶ちません。その度に、これはもしかしたら、自分や家族にも起こり得る話だ、と感じることが増えました。あなたは、自分は大丈夫だと思っていませんか？お金と自由の航路へようこそ、船長です。このチャンネルでは、50代からのお金との向き合い方を、できるだけ優しく整理しています。巧妙な手口に気づける視点を身につけたい。そう思っていただけたら、チャンネル登録をしていただけると嬉しいです。こうして自分や家族の暮らしと、向き合おうとしていること自体が、すでに大切な一歩だと私は思っています。知っているかどうかだけで、気づける場面はきっと増えていくはずです。今日のテーマは、50代以降の孤独と SNS につけ込む手口についてじっくりとお伝えしていきましょう。重いテーマですが、最後まで気軽な気持ちで聞いていただければと思います。今日はこのテーマを次の4つの視点から整理していきます。一つ一つは決して難しい話ではありませんが、順番に押さえておくことで仕組みと向き合い方が見えてくるはずです。まず、ニュースを見て、私自身が感じたこと。次に、なぜ50代以降の人が、こうした話に、心を動かされやすいのか。そして、実際に知られている、典型的な手口の流れ。最後に、自分や家族を守るために、私が大切にしている考え方です。まず最初の視点として、ニュースを見て、私自身が感じたことから、お話しさせてください。正直に言うと、私自身は SNS やマッチングアプリを通じて、こうした勧誘を受けたことはありません。たまたま縁がなかっただけで、誰にでも起こり得る話だと受け止めています。ただ、ニュースでこの手の話を見るたびに、こんなのに引っかかってしまうんだ、と思うことがあります。そう思った瞬間、少し立ち止まって考えてしまいます。自分だったら気づけるだろうか。そう考えずにはいられません。引っかかってしまう人と、引っかからない人の違いは、本当にあるのだろうか。そんな疑問です。もしかしたらその考え方こそが、一番の見落としかもしれないと感じています。他人事のように見えて、実は誰にでも、起こり得る話だと感じています。大人も子供も、これまで以上に、注意しなければいけない。そんな感覚を持つようになりました。これは何か特別な出来事が自分の身に起きたからというわけではありません。普段の生活の中で特に困ったことがなくても、こうした感覚は自然と芽生えてくるものだと思います。ロマンス詐欺に限らず、SNS 絡みの詐欺や事件が次々とニュースになるたびに、その都度注意しなければと感じる。そんな時代の感覚だと思っています。自分は冷静なつもりでいても、気持ちが弱っている時期には、
誰でも同じように心の隙間ができるものだと思います。誰にでも起こり得ることだと考えておくくらいがちょうどいいのかもしれません。自分だけは大丈夫という思い込みこそが一番の弱点になり得ると感じています。次に、なぜ50代以降の人がこうした話に心を動かされやすいのか、整理しておきたいと思います。子供が独立し、夫婦の会話が減り、仕事でも役職を退き、人とのつながりが薄くなりやすい時期です。長年勤めた仕事から離れると、名刺代わりの肩書きもなくなり、社会とのつながりが急に細くなったように感じる人もいます。毎日顔を合わせていた同僚との会話が一気になくなってしまうことも大きな変化の一つです。そこに親身に話を聞いてくれる相手が現れると、心の隙間が少しずつ埋まっていきます。相手はその気持ちを丁寧に利用してきます。孤独につけ込まれているという自覚を持てないまま関係が深まっていくことが、この手口の恐ろしいところだと感じています。会ったことのない相手なのに、まるで長年の知り合いのように親密に感じてしまう、そうした心理状態を悪用しているのだと思います。短期間で信頼関係を築こうとする巧妙さは、専門の詐欺グループが組織的に関わっているケースもあると報告されています。また、この年代は長年の貯蓄や退職金など、それまでに積み上げた資産がある程度まとまっている時期でもあります。若い世代に比べてまとまった資金を動かせる立場にあることが、結果として狙われやすさにつながっていると考えられています。そうした事情も狙われやすさにつながっていると考えられています。貯蓄や退職金の話は日頃はあまり人に話さないものです。家族にも詳しく伝えていないという人も少なくないのではないでしょうか。だからこそ、思いがけない相手に気持ちを開いてしまった時に、お金の話も一緒に打ち明けやすくなってしまうのだと思います。孤独を感じること自体は決して恥ずかしいことでも弱さでもないと私は思っています。年齢を重ねれば誰にでも訪れる自然な変化であり、そこを責める必要は全くありません。だからこそ、そのつながりの入り口だけは慎重に選んでいく必要があります。心を開く相手を選ぶことと、つながりそのものを避けることは全く別の話だと思っています。そして、実際に知られている典型的な手口の流れについてお伝えします。恋愛感情につけ込まれる話というイメージだけが浮かびがちですが、実際には投資という言葉にたどり着くまでの一連の流れがある程度パターン化されています。実際に知られている手口はそれだけにとどまりません。多くの場合、SNS やマッチングアプリで親密な関係を築いていきます。短い期間で急激に愛情表現を強めてくるという点もよく指摘される特徴です。出会って間もないのに運命の相手だと感じさせるような言葉をかけてくることもあるようです。自然な人間関係であれば時間をかけて少しずつ深まっていくものなので、このスピード感の違いに気づけるかどうかが一つの分かれ目になると思います。時間をかけて信頼関係ができた頃合いで一緒に投資をしようという話に移っていく、そうした流れが一般的な傾向として知られています。恋愛感情という個人的な領域が絡むからこそ、第三者には相談しにくく、発見が遅れやすいとも言われています。海外の投資プラットフォームや暗号資産を使った運用など、一見すると本物のように見える取引が面やグラフを見せられることもあり、冷静に見れば不自然な点があっても気づきにくくなっているケースが多いようです。もっともらしい説明とともに入金を促されるケースが多く報告されています。もう一つ知っておきたい特徴があります。相手はなかなか直接会おうとしません。会いたいと伝えても、その都度もっともらしい理由をつけて
先延ばしにされることが多いようです。海外にいる、仕事で忙しい、といった理由をつけて、ビデオ通話や対面を巧妙に避け続けます。海外にいる医師や軍関係者などを名乗るケースが多いと言われています。写真だけを頼りに気持ちを深めさせていくという点も典型的な特徴の一つです。急な事故や入院、輸入手続きの手数料など、もっともらしい理由をつけて、少額の送金から始めさせるケースもあります。最初は少額だから協力してあげようという軽い気持ちが気づけば大きな金額に膨らんでいたというケースも報告されています。一度お金を渡してしまうと関係を壊したくないという気持ちも働き、断りにくくなってしまうのだと考えられます。一度応じてしまうと少しずつ金額を引き上げていくというのもよく知られた流れです。家族が気づくきっかけとしてよく言われるのは、急にスマートフォンを手放さなくなったり、お金の話を避けるようになったり、そうした変化です。気づいたときは頭ごなしに否定せず、心配している気持ちをまず伝えることが大切だと言われています。事実を並べて説得しようとするよりも、まず相手の話に耳を傾ける姿勢の方が効果的だと言われています。いきなり詐欺だと決めつけてしまうと、本人が意固地になってしまうこともあるため、まずは体調や様子を気遣う言葉から話しかけるのが良いとされています。相手を責めるような聞き方をしてしまうと、本人がかえって心を閉ざしてしまうこともあります。疑われていると感じさせず、心配しているという姿勢を保つことが話を聞き出すきっかけになりやすいようです。もし身近な人にそんな様子が見られたら、一度気にかけてみることも大切だと思います。自分だけで判断せず、消費生活センターなどの公的な窓口へ一緒に相談してみるのも一つの方法です。最後の視点として、自分や家族を守るために私が大切にしている考え方をお伝えします。まず、簡単に楽をして稼げる話は基本的に存在しないと考えることです。多くを得ようとすれば、その分だけ多くの負担を背負う可能性が高まるものです。投資の世界でも高いリターンを謳う話ほど、それに見合うリスクが伴うのが基本です。リターンが大きい話ほど、その裏側にある負担も大きいはずという感覚を持っておくことが、自分を守る一番の土台になると思います。あなたにだけ教えるという特別な儲け話は、まず疑ってかかるべきです。特別扱いされているという感覚こそが、判断力を鈍らせる要因になります。本当にうまい話があるなら、それを見ず知らずの相手に差し出す人はいません。自分だけでこっそり実行すればよいはずで、わざわざ他人に分け与える理由はないからです。この視点を持っておくだけで、見え方が変わってくることは案外多いはずです。写真加工アプリの発達により、実在しない顔を作り出すこともできるようになっていると言われています。プロフィール写真を検索にかけてみると、同じ写真が別の名前で使われているケースが見つかることもあります。多くの写真検索サービスは無料で使えるので、気になった時に試してみるだけでも一つの判断材料になります。そうした簡単な確認だけでも気づけることは意外とあります。手間はかかりますが、大きな被害を防げる可能性を考えれば、決して無駄な手間ではないと思います。次に、会ったことのない相手からのお金や投資の話は、一旦立ち止まって考える習慣を持つことです。すぐに返事をせず、家族や身近な人に一度相談する。その場で決めなければいけない話は、基本的に存在しないと思っておくくらいがちょうどよく、せかされた時ほど慎重になるべきだと思います。それだけで防げることが増えていきます。お金のことに限らず、心配な様子に気づいたら早めに動くことが、大きな被害を防ぐことにつながります。もし少しでも不安を感じたら、全国共通の消費者ホットライン188番や、
警察相談専用電話の9110番といった公的な窓口に相談することもできます。一人で抱え込まず、早めに誰かに話すことが大切だと思います。恥ずかしいと感じて相談が遅れるほど、被害が大きくなってしまう傾向があるようです。そして、お金を増やしたいのであれば、自分自身で開いた口座を使い、低コストのインデックスファンドを長期でコツコツ買い続けること。これが基本になると、私は考えています。これはあくまで私個人の感じ方ですが、うまい話に頼らず、コツコツ続けていくことが、遠回りに見えて私にとって一番納得できる方法だと思っています。焦る気持ちにつけ込まれないためにも、この基本を忘れないでいたいものです。保証されているわけではありませんが、派手な儲け話に頼らなくても、時間をかければ資産は育っていく可能性が高いと、私は考えています。地味に見えるかもしれませんが、遠回りのようで、私にとっては堅実な近道だと、私は思っています。派手さはなくても、時間を味方につけることで、着実に育っていく可能性がある仕組みだと私は考えています。コツコツ積み上げていく方法には、うまい話につけ込まれる隙が生まれにくい、という安心感もあります。もちろん投資には、元本割れの可能性があることも忘れてはいけません。大きなリターンを謳う話には、それに見合うだけの負担が伴います。この考え方は投資に限らず、うまい話全般に共通する見極め方だと私は思っています。ぜひ覚えておいていただきたいです。資産の増え方をざっくり確認したいときは、私が公開している無料ツール、お金と自由の航路ナビも使っていただけます。派手な儲け話に頼らず、今の資産がどう育っているかを目安として見える化できます。見通しがわかるだけでも、根拠のない不安に振り回されにくくなり、落ち着いて日々を過ごせるようになるはずです。自分や家族は大丈夫だろうか、そう思った瞬間があれば、コメント欄で一言だけでも聞かせてください。今日お話ししてきたことを3つに整理します。1つ目は、うまい儲け話は基本的に存在しないと考えることです。2つ目は、会ったことのない相手からのお金の話には一旦立ち止まることです。3つ目は、増やすなら自分名義の口座で、低コストのインデックスファンドを長期で買い続けることで、不安をすっかりゼロにすることは、おそらくできません。ただ、仕組みを知っておくだけで、落ち着いて向き合えることは、確かにあります。知らないまま構えるのと、知った上で構えるのとでは、気持ちの余裕が全く違ってくるはずです。私は、うまい話がネットの中にあるとは思っていません。そして、そんなうまい話を見ず知らずの相手に差し出す人もいない。そう考えています。もし大切な人が似たような話を持ちかけられていたら、一人で抱え込ませず、一緒に確認してあげてください。責めるつもりがなくても、伝え方一つで受け止め方は大きく変わってしまうので、気をつけたいところです。孤独を埋めてくれる、つながりを求める気持ち自体は、決して弱さではないと、私は思っています。誰かとつながりたいと思うのは、ごく自然な感情であり、それ自体を否定する必要は全くありません。大切なのは、その気持ちに寄り添ってくれる相手を、どこで、どう見極めるかということです。だからこそ、そのつながりの入り口だけは、慎重に選んでいきたいものです。今日は少し重いテーマでしたが、最後までご覧いただき、ありがとうございます。こうした少し重いテーマも、これからも一つ一つ丁寧に扱っていきたいと思っています。今回の内容が参考になったら、高評価で応援していただけると嬉しいです。皆さんとご家族の毎日が、これからもずっと穏やかなものでありますように。それではまた、次回の動画でお会いしましょう。